次は終点小滝橋、小滝橋、関東バス本社前、小滝橋西の眼科クリニックへおいでの方はこちらがベンチです。稲毛屋3階です。内科、糖尿病内科、小児科の上落合新クリニックは月謝中野方向徒歩3分です。本日は東京マラソン開催のため小滝橋にて終点とさせていただきます。本日は関東バスをご利用くださいましてありがとうございました。お忘れ物のございませんようにお支度ください。